し忘れた。大根でしょ。ちょっとこれぐらいは残して。ああ。やばいねこれ。よし、これをいただきます。うんうん。
ーっとこれるはず。当たってんだよな。これ乗ってるでしょ。おお、乗ってるでしょこれ、魚。違う？なんか軽いんだけど。なんだ？うわー、ゴンズイだ。